3番丸田孝明議員。丸田議員、令和2年度ご当市一般会計補正予算資料の14ページ、議案第31号新図書館建設事業について質疑いたします。資料によりますと、土壌汚染が確認されたことで工期を含めた事業計画を見直すとのことでありますが、事業を見直しにあたっての地域住民への説明が行われたのか、行われているのであれば、対象となった地域住民への、説明内容、そして呼びかけられた世帯数、実際に参加されました住民の数を教えてください。障害学習課長。お答えをいたします。新図書館建設予定地での、土壌汚染の判明を受けまして、近隣住民の皆様、それから事務所など、369戸を対象として、説明会を計画し、今月5日に実施をいたしました。対象者の設定といたしましては、建設予定地から地下水汚染が到達しうる距離の一般地とされている半径500メートル以内で、福江川とその川に囲まれた地域といたしました。説明会の内容といたしましては、土壌汚染の判明に至った経緯や調査結果、健康への影響がないこと、それから工事の今後の予定等についてご説明をいたしました。なお当日は10名の方にご参加をいただいております。以上でございます。丸田議員。369世帯、こうですかね、その中で10名程度の方しか参加しない。前回のですね、これ図書館計画から約2億円増えているという形で私は思っているんですが、2億も増えるんであれば、もう一度ですね、これ市民の皆様方に広く説明する必要があると思いますが、補正前後の差額1億1809万5000円がこの土壌改良に要する工事金として増額される工事費として考えてよろしいんでしょうか。答弁願います。障害学習課長。お答えをいたします。補正後の額から補正前の額を差し引いた1億1809万5000円が土壌汚染対策工事に関連する経費となっております。以上でございます。丸田議員。私も全くのずぶの素人なんで、工事に関しては全く分かりませんが、土壌改良改修工事は、土地の形質に変化を生じた場合に必要であると思います。現状の駐車場のままであれば土壌改良費は発生しないという考えでよろしいでしょうか。障害学習課長。お答えをいたします。そのようなことになります。以上です。丸田孝明議員の質疑を終わります。以上で